どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 Y モバイルソフトバンクユーザーの方限定にはなるわけなんですけども、こちらの SPG アメックスクレジットカードですね、こちらのマイル還元率を上げる方法解説ということで動画ねやっていきたいと思います。こちらね、 SPG アメックスクレジットカードなんですけども、 ANA マイル、JAL マイルの還元率が最大 1.25% ということで、本日はですね、この Y モバイルソフトバンクユーザー限定にはなるわけなんですけども、このソフトバンクまとめて支払いっていうサービス、またね Y モバイルのまとめて支払いっていうサービスをね併用してですね、マイル還元率をね上げる方法ということで、気になる方はですね、ぜひね最後までご覧いただければなと思います。でですね、このソフトバンク Y モバイルのまとめて支払いっていうサービス自体なんですけども、これはですね、携帯代の支払いをですねクレジットカードにしますよね。まあそれと合算してですね請求が来るっていう風になっておりますので、仮にねY モバイルまとめて支払いをね私は利用しているんですけども、仮にねこの SPG アメックスをですね Y モバイルの支払いに当てですねまとめて支払いにするとですね、携帯代とね合算されて請求がね来るっていうサービスになってるんですよね。でですね、ポイントに関してはアメリカンエクスプレスのね明細に載ってくるのは携帯代金としてね請求が上がってきますので、満額のねポイントがもらえるっていった形になってるんですよね。でこれを利用してですね、 PayPay とかね利用されて PayPay の還元をね受けつつ SPG アメックスのね還元を受けている方もね中にはいらっしゃるかなというふうに思うわけなんですけども、このサービスを利用してですね、こちらのソフトバンクカードですね、こちら皆さん知っておりますかね。こちらはソフトバンク Y モバイルがですね年会費入会金無料でね発行しているプリペイドカードっていう風になるんですけども、ちょっとねビザが隠れちゃってますけども、こちらビザカードのプリペイドカードっていう風になってるんですよね。多分ね知ってる方ちょっとはねいらっしゃると思うんですけども、私もですねもともとソフトバンクを利用していて、その後 Y モバイルにね数年前に切り替えたんですけども、ソフトバンクの時にですねまだショップでね携帯購入してた時にですね、まあ何かのタイミングでね発行して、まあこちらね発行したんですけども、もうほとんどねなんで発行したのか後からね送られてきて、これ何なんだろうみたいな感じだったんですけども、まあそんな感じでですねその時ね発行したんですよね。でですね、このソフトバンクカードなんですけども、このこちらにですね T ポイントのこちらかな、こちらですね、 T ポイントのマークがついておりますよね。このプリペイドカードはですね200円につき1ポイント T ポイントが貯まるプリペイドカードなんですよね。まあ200円につき1ポイントということで、還元率にすると 0.5% 還元のねプリペイドカードっていう風になるわけなんですけども、このねソフトバンクカードをですねチャージするのがですね、このまとめて支払いっていうサービスが利用することができるっていった形になるんですよね。でですね、このソフトバンクカードはですね電子マネー ID 決済にね対応しておりますし、こういう感じでですねリアルカードも発行してくれるんですよね。ちょっとねこちらもテープでね隠れちゃってますけども、ここにねビザのねマークが見えてるかなというふうに思うわけなんですけども、利用方法としてはですねスマートフォンの ID 決済も利用することができますし、またねリアルカードでねクレジットカードのように利用することもできるっていった形になってるんですよね。でですね、こちらのソフトバンクカードにですね先ほどね説明させていただいた Y モバイルもしくはソフトバンクまとめて支払いでねチャージすることによってですね、この SPG アメックスのポイントを満額取ってですね、またねこちらのソフトバンクカードで決済していただくとですね、 SPG アメックスのね還元も受けつつですね、この200円につき1ポイントの T ポイントもですね貯めることができるっていった形になってるんですよね。ですので貯まるポイントはですね T ポイントっていう風になりますので、 T ポイントはですね ANA マイルに 70% でね交換することができますし、またですね JAL マイルには 50% でね交換することができるっていった形になりますので、
こちらの SPGAMEX でまとめて支払いでソフトバンクカードにチャージしていただいて、こちらでね支払いしていただくとですね、 ANA マイルの還元率は 1.6%、 JAL マイルの還元率は 1.5% ということで、まあこちらねソフトバンクか Y モバイルユーザーしかね利用することができないわけなんですけども、かなりね還元率上がりますよね。ですのでもしねソフトバンクもしくは Y モバイルユーザーの方ねいらっしゃいましたらですね、ぜひねこの方法ね利用してみていただければなというふうに思うんですよね。でですね、こちらのソフトバンクカードはね、貯まるポイントが T ポイントっていう風になりますんで、 T ポイントのね交換ルートはですねちょっとここら辺にね出しておきますけども、 T ポイントから JR キューポ、そこから永久不滅ポイントに交換していただいて ANA マイル、こちらで 70% で交換することができます。でこのルートにはですね JQ セゾンカードと ANA みずほマイレージクラブクレジットカードがね必要っていう風になりますんで、この手をね覚えておいてください。またですね JAL マイルに関してはですね T ポイントから JR キューポでポンタポイントで JAL マイルっていった形で 50%でね交換することができます。またですね JAL の場合はですね JMB JQ スゴカクレジットカードをね保有されている方に関しては T ポイントからですね JR キューポに交換していただいて、そのままね JAL マイルにも交換することがねできるっていった形になっておりますので、この点もね覚えておいていただければなと思います。それではね実際に利用方法をね解説していきたいなと思うわけなんですけども、まずねこちらのスマートフォンアプリをですねダウンロードしていただきます。こちらをねダウンロードしていただいて、 Wi-Fi 回線にね入っている方は一度ですね携帯の回線にね切り替えてくださいね。こちら切り替えないとねおそらく利用できないと思いますので、この点はね覚えておいてください。こちらはねトップ画面っていった形になっておりまして、左上にですねカード番号っていうのがありますね。こちらをねタップしていただくとカード番号をね見ることができるっていった形になっておりまして、カード情報を見るっていうのをねクリックしていただくと Face ID がね立ち上がって、クレジットカードの番号をね見ることができます。でですねトップに戻っていただいて、先ほどね私2000円チャージして利用ね実際にしてきたわけなんですけども、こんな感じでソフトバンクからねすぐ SMS が利用記録ということで連絡が来るっていった形になります。でですねこちら今ね見えてるのがご利用可能残高800円っていう風に出てると思うんですけども、その右にですねチャージっていうのがありますよね。でこちらをねチャージを押していただくと携帯料金合算でチャージ、その下にですね Y モバイルまとめて支払いっていうのはね出てると思うんですけども、こちらですねダウンロードしていただいて、最初ですねこのオートチャージっていうのに設定されてるんですよね。ですのでこのオートチャージはですね一度ね切っていただいて、ご自身でねチャージするようにしてくださいね。オートチャージだとですね、まあ残高が減っていくと勝手にねチャージされていくっていう風になりますんで、まあそれをね利用されたいっていう方はいいんですけども、まあ利用されたくない方はですねご自身でねチャージしていただいて利用ねしていただければなと思います。でチャージ可能額っていうのは今6万8000円って記載があると思うんですけども、私は7万円でね上限が設定されておりまして、こちらね利用した最初だと上限がね6万円とか5万円とかね、まあ、決まっていてですね、ちょっと少なめに設定されてるんですけども、利用していくとどんどんねチャージのね上限が上がっていて、最大月10万円までですね利用することができるっていった形になっておりますので、まあこちらはですね、まあ、月10万円だったらねまあそこまでね困る方いらっしゃらないかなっていうふうに思うわけなんですけども、こちら利用できるのがですね月10万円までっていった形になっております。でですねこちら ID でね決済ができるということで、その ID のね設定自体はですねダウンロードしていただいてログインして利用ね可能にすると、そのままね電子マネー ID のね設定画面まで行くっていった形になっておりますので、やり方がねわからないっていうことはね多分ないかなっていうふうに思うわけなんですけども、最初ログインした時にですね電子マネーの設定までね行うっていった形になります。またですねこちらのソフトバンクカードありますよね、リアルカードをね発行されたい方が多いかなっていうふうに思うわけなんですけども、こちらはですねスマートフォン画面の右下にですねメニューっていうのがありますよね、こちらをクリックしていただきます。そうするとですね
私の表示は新しいカードのお届けについてっていうのがね記載されてると思うんですけども、こちらねカード申し込みみたいなのがこちらにね表示されるっていう風になりますんで、リアルカードね発行されたい方はですねこちらをクリックしていただいて発行ねしていただければなと思います。私もですね最近ね発行させていただいたわけなんですけども、このスマートフォンアプリをねダウンロードしてからしばらくねリアルカードの申し込みの表示が出なかったんですよね。ですのでもしねこの動画を見てですねすぐアプリね入れられた方でですねリアルカードのね申し込みの表示がね出ない方に関してはですねちょっと1日2日ね待っていただければなと思います。私もね最初出てこなくてですねこれどうやって発行するんだろうって悩んでたんですけども、まあ1日ぐらいね経ったらですねソフトバンクカードの申し込みみたいなね表示がこちらにね出たっていった形になっておりますので、こちらもね覚えておいてください。でですねチャージに関しては、まあ今回の動画でね解説している通りまとめて支払いでねチャージねしていただければなと思うわけなんですけども、それ以外にもですね T ポイントだったり銀行振込PayPay銀行とかね、まあ銀行口座やセブン銀行ATM でもですねチャージすることができるっていった形になります。こんな感じでですね利用していただければなと思います。まあ電子マネーも使えますしリアルカードもね発行することができて、発行手数料もね入会手数料もかからないっていった形になりますんで、かなりね利用しやすいのではないのかなと思います。いかがだったでしょうか。今回ですねソフトバンク Y モバイルユーザー限定にはなるわけなんですけども、 SBG アメックスクレジットカードを使ってマイルを上げる方法解説ということで動画ねやらせていただいたわけなんですけども、 ANA マイルの還元率が 1.6%、 JAL マイルの還元率が 1.5% ということで、 SBG アメックスをねメインで利用されている方でソフトバンク Y モバイルユーザーの方はですねぜひね利用してみていただければなと思います。 ANA マイルのね最高還元率を出すのが ANA ビザプラチナプレミアムクレジットカードですね。こちら 1.8%、 先日ね紹介させていただいた JQ エポスと 6g の組み合わせですね、こちらで 1.75% ということで、これの次にね近い高い還元率っていう風になりますんで、結構ねいいのではないのかなという風に思います。もちろんねクイックペイ払いをね入れてしまうとセゾンパールのねクイックペイが 3% 還元で ANA マイルの還元率 2.1% ということで、これがね2021年6月現在ね一番高い還元率っていう風になるわけなんですけども、こちらねリアルカードがないっていうね点もありますので、まあ利用しづらい部分もねあるかなと思います。 JAL マイルに関してはですねセゾンアメックスプラチナビジネスプラチナカードがですねセゾンクラッセと au ペイプリペイドのね組み合わせで最大 1.625% ということで、若干ね負けている部分もねあるかなというふうに思うわけなんですけども、セゾンクラッセのねスコアを上げなきゃいけないっていう点をね考えるとですね SPG アメックスとソフトバンクカードのね組み合わせも悪くないのではないのかなと思います。またですね SPG アメックスのね新規入会特典が今ねキャンペーン6月30日までね行われておりますけども、そちらね発行された方もですね、もしねソフトバンク Y モバイルユーザーの方はですねこちらのチャージもですね普通のクレジットカードのようにね利用することがソフトバンクカードがねできるっていった形になりますので、こちらのチャージもですねぜひね検討してみていただければなと思います。こんな感じでね今回の動画は終わりたいと思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ Twitter もやっておりますのでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボンホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。